だでな、洗いに来たようだよね。しだれもも。おいで。タクシーと。いちごいっぱい食べたからすごいね。お口の周りが、お口の周りとお化けが。どこ行こん？広がりです。これはそうだから。ね。はい、いちご。ほら、こんなにあるいちごが。ほら。真っ赤っか。あ、虫もいた。はい、レンちゃん。摘みたてを食べます。はい。美味しい？美味しいよな。顔が真っ黒けになっちゃったね。ほら、こんないっぱいの取り立てのいちごだよ。これ最高だよ、これ。粗熱で壊しちゃうかなって思う。はい。いいでしょ。いちごでお腹いっぱいになっちゃうんじゃない？好きなの見てな。結構食べたでしょ。甘いからな。うん。ここにまだこんなにほらな、これがまたでかくなるんだよ。これが。こういうシートくれてやるから。いっぱいあるよね。あれ？いちごがたくさんほれ。これ取るよ、これ。いっぱいになってます。鈴なりです。ほら。あ、これ虫に食われてる。これ虫に食われてる。虫入りだからダメだって言っちゃう。ダメだよ。これ吸いくれないでよ。お父さん。いちごに住んだったらこれも持ってく。これ。
袋に入れるんだ。袋置いてきちゃっあ、延長者。た。蚊がいる。すごい蚊がいる。刺されるとえらいあれになるから。おいしいおいしい。いちごがいっぱい取れました。いいのかな、いちご。おっとっと。うん、それは棒だね。あ、そんなんかじらない。これ入れちゃうといいんだね。そうです。それ入れて、この枠を入れて、で今度これのこれをこれ入れるんだ。そうです。そこ入れるんだ。はい。